スルッと抜けてますね。そうなんですね。これ私自分のすねなんですけどね、脱毛後に、ね、特に熱破壊式レーザーで脱毛すると、ね、1週間か2週間すると毛根が死んでスルスルっと抜けやすくなるんですよね。これ本当はでも自分でやるのはどうなんですかね。絶対推奨しないです。推奨しない。でね、引っ張って抜けたないやつが出てきましたけど、ああいったやつはね抜けずに残るんで、1回の脱毛で完了するわけじゃないんで、まあ3ヶ月から半年ごとにやってって繰り返してもらってね。すね僕多分ねもう 2,3 回目ぐらいなんですけど、だいぶ生えなくなってきましたけどね。少ないですね。ありがとうございます。すね腹にならないようにね、今すね腹ありますからね。毎日僕半ズボンですもんね。確かに。B さん。B さんあれシャワさんですよあれ。